今ギリギリ皆さん幼稚園に行って1時まで、自由な時間ができました。育児は大変です。あっという間に時間が過ぎますね。夜は寝かしすぎつけながら寝てしまうというね。あそこまで全然読めてない。父が溜まってしまってます。やばいですね。一気に今ちょっとですね、うちのブランドコンセプトと、まあ、いろんなものの棚卸しをしてるんで、いろいろとですね。本日の一本 BJ クラシック、本当はいいメガネなんですけど、これ犬に噛まれた跡があります。ここまで来るとですね、もう落とせないですね。こんなにもう噛まれちゃうと、ヤスリでやっても落とせないです。本当はいいメガネなんですが、どうしましょう。こちら、おいおいおい、どこに行くんだ。やってあげるから、おいで。みんなで行こう。何それ、超汚れてる。ちょっとあんた、ちょっと中でもいいね。カネスのお洋服気に入ったの？うん。ダメだよ、それカネス。パパのお洋服なくてもよくない。なんなんそのセリフ、騙して売ってやろうか。え、これそうなんじゃないの？ジョーカー？騙して売ってやろう。そんなセリフ。おとといかな、NHKでマダガスカルの250キロマラソンの特集が深夜やってたんですけど、今は12キロしか入れてないんですけど、そこであの女性の部で1位になった人がやってたトレーニングが、この15キロの重りを背負って40階建てのビルを3往復っていうことだったんですよね。でそれで女性上位1位で、さらに言うと総合でも10位以内なのかなに入ってたんで、200人ぐらい中ですかね、確か。だからそれをまあ逆に言うとやるだけで、マラソン系もウルトラマラソン系は上位に行けるっていうのはですね、ちょっとなんかこういけるのかな、